1夜サマーキャンプ in 仙台明泉学園 LIT リーダーズイントレーニングのメンバー24名が2日早く集合。キリストの弟子として神様と人々に仕える訓練が目的です。50年余り伝道者として歩んできたポールさんが出迎えてくれました。関西、名古屋、札幌、関東、ロサンゼルスと各地から集合した LIT。 夜行バスの疲れは水しぶきでぶっ飛ばせ、滝と渓流の豪快な水遊びで一気に心を打ち解けます。最初の夜は野宿。将来伝道に導かれた時にどんな生活環境でも感謝し順応できるための訓練です。夏とはいえ仙台の夜は寒かったですが、風邪もひかず全員クリアできました。キャンプ開催前日、いよいよ準備が始まります。これ全部伝道者の仕事です。はーい。ちょっとあんまこういうのやんない気がする。こんなもんだ。270人分の布団も準備 OK です。突然始まったウォーターファイト LIT バージョン。いよいよ本番です。関西からのチャーターバスが到着しました。揃いのチア T シャツで迎えます。こんにちは、ようこそ。お疲れ様。元気だな。
キャンプの幕開けは評判のウォーターファイト。大人も子供も一気にサマーキャンプモードに入ります。ノリさんの見事なスイカ割り、別カメラでリプレイしてみますね。LIT 乗馬も手伝いました。T シャツ留めも年々レベルアップです。脳梗塞で倒れたポール・ブロマンさん。サマーキャンプでリハビリ復帰です。本当の教えは模範です。模範です。知識ではない模範です。お母さんでもね、娘を教えば、お父さん尊敬しなさいとね、自分でその模範を見せなさないのね。お父さんは息子にね、タバコ吸うなというなら、自分で吸ってはダメだね。やっぱり模範は全部です。全部。私は彼らにいい模範を見せたかったのね。私はなるべく聖書に書いたことに従って子供の模範になりたい。神様に何でも求めれば神様が与えますと言いました。
そしたら私はね、一番欲しいもの何か。岩手県の伝道始めたんだけど、県全部の人に、ね、全ての人に福音伝えることできるように。全国の全ての人に福音はっきり伝えさせてください。お願いです。今度、台湾もお願いします。中国もお願いします。ね、僕は全世界で祈っています。アフリカ、南米、アメリカにも力強く全部に福音伝えさせてください。この私を使って、他のクリスチャンを使って、ね、遠い将来でなく今、これからの時代に伝えさせてください。その時からもう50年以上経っていますが、私は今まで毎日のようにその同じ祈りを繰り返して神様にしています。シアサマーキャンプ、毎年全国から参加者が訪れています。目的は家族教育の聖書への回復です。聖書は学校任せではなく、親に神様を愛し恐れる教育の責任を与えています。そうした親を祖父母、教会、クリスチャンが助ける。週2時間からでも。そのチャーチ&ホームスクーリングの輪が今全国に広がっています。チャーチ&ホームスクーリングの目的は明確です。子どもたちの魂の救い、キリストの弟子の心を育み、伝道、世界宣教に立て上げていくことです。Thank you for loving me. When on the cross you made history. Lord, you died for me forever. My praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and bear your name. For Jesus, I will never cease to sing.
for me. How wide, how long, how high, how deep, how endless. チアサマーキャンプ in 仙台明泉学園。父の心を子に向け、この心を父に向けて。東京大阪発のチャーターバスもあります。乗馬などプログラムの関係で先着340名で締め切りです。どなたでも大歓迎です。家族教会の一生の思い出にどうぞお早めにお申し込みください。